着いた。あそこだよ。入学して初めて野外観測をした場所なんだ。学院から設備を借りて、天気のいい日にここに来たの。準備は万端で、きっといいデータが取れると思ったんだけど、設備は重かったし、土が滑りやすくなってて、柔らかいところがあるのに気づかなかった。設備をセットしたら、急に地面がへこんで、設備がグラグラし始めたの。慌てて支えようとしたけど、結局もう一つの設備につまずいて、ドボンって水に落ちたんだ。私と設備、それに、もろもろ。私って、ドジだよね。いいんだよ。そう思ってもらって構わないの。寝不足のせいでいつもフラフラしてるんだ。これも悪循環の一つだね。寝不足なほどミスをするし、そのミスで余計眠れなくなる。大した問題はなかったよ。ちょっと骨折しただけ。ビマリスタンでしばらく休んだの。でも壊れた設備を弁償するために随分かかっちゃって。眠れなくなった時はバイトをするようにして、ようやくモラを全部返済したんだ。バレた。仕方ないよ。学業と債務、二つのプレッシャーを背負ってて、それを家の人にも言えなかったんだから。私はみんなに期待されてる。いい学生なの。若くして教練員に合格して、すごく立派だって。考えたよ。いっそ勉強をやめて、家でもじゃもじゃダジューの世話でもしようかなって。でも、それはちょっと恥ずかしくて。メンツがってことじゃなくて。ただ、自分にがっかりするというか、今まで歩んできた道は、全部自分の選択なんだから。壁にぶつかったり、転んだりしたけど、自分の力で歩いてきたの。勉強でも大きな問題はなかったし、借金も返済できた。ごめん、ちょっと大げさだったかな。誰かのお世話になってるかもわからないのに、自分の力だなんて。だから知られちゃダメなの。完全にスメールシティでの生活に慣れた暁には、立派な姿をお父さんとお母さんに見せるんだ。そんな日が、いつか来るといいけどね。よし。引き続き手がかりを探しましょう。この辺にあるはずだよ。水に流された先の、どうでもいいところ。